Yeah.
めて同じ人と見なされていましたが、長年にわたる満腹は最新の研究に生活様式や体の大きさも異なるいくつものグループがそれぞれに分かれて生活していることが分かりました。世界各地でコロシアと呼ばれていました。海洋生態系最強の捕食者という表現は
ほほほ。